おすすめの格ゲーありますか？出たね。アンダーナイトインバースって、まあ、ちょっとそんなに実はメジャーじゃないんだけど、アンダーナイトインバースっていうゲームがあって、これね、結構、噛めば噛むほど味が出る。ちょっとなんか面白い。一説によると結構面白いって言ってくれる人もいるゲームで、ちょっと、まあ、2、3年連続でエボの種目になったことがある。まあ、一回なんか幻の回があったけど、まあ、結構連続でエボの種目になったりする、アンダーナイトインバースっていうゲームが結構おすすめかなと思います。まあ、別のゲームだと、まあ、やっぱ電撃文庫ファイティングクライマックス、イグニッション。まあ、クライマックスでもいいけど、これも結構、シンプルな操作で難しいコマンドもなく、なんと電撃文庫のキャラクターがね、オールスターで出てくるっていうドリームマッチゲーム。シナリオもね、結構ね、熱かったりする。で、イグニッションになったらシナリオはちょっと変わって、掛け合いメインになったんで、キャラが好きな人はより楽しめるって感じなんで、これもね、かなりおすすめかなと思います。で、来月ぐらいに、メルティブラッドタイプルミナっていう格ゲーが出るんだけど、これね、結構、なんか、おすすめになるんじゃないかなっていう予感がしてますね。まあ、今結構 FGO とかで話題があるタイプムーンさんのね、元の月姫っていうね、ゲームのキャラクターが出てくる。月姫のキャラクターが出てくる格闘ゲーム。そう。まあ、ちょっと昔から知ってる人は知っているゲームなんだけど、まあ、メルブラっていうジャンルの新作が出る。ので、まあ、これ結構新規に始めるんだったらいいタイミングかなと思いますね。ああ、そうそう。今ね、ちょっと初回限定版の特典があんまりもう数が残り少ないらしくて、まあ、で、限定版だと、サントラが3枚と、書き下ろしのパッケージ、でかいパッケージと、メルブラ読本っていう100ページぐらいのメルブラの歴史を書いた、すごいなんか本がついてくる。なんか他にもあったような気がするけど、なんかね、いろいろついていて、結構そんなに高くなかったりするんで、ぜひ買ってもらえるといいんじゃないかなと思います。あとね、何よりね、もう2週ぐらいすると、月姫っていうゲームのね、家庭を、てかリメイクのやつが出るんで、まずはね、これをやるのがいいんじゃないかな。それをやってから、まあ、そのメルティブラッドタイプルミナをやるっていうのが、まあ、すごいいいんじゃないかなと、思います。はい。ご質問いただきありがとうございます。